では続きまして、8番、梅健さんお願いします。はい、どうも皆さん、こんにちは。すめけんです。僕たちの時代というか、いろいろね、こう昔から部活動っていうのがやっぱ学生時代あったじゃないですか。で、僕の時代もね、7時半ぐらいまで部活動をやったりして、夜暗い中帰ったりとか、してて、もう今ね、部活動がやっぱこうなくなってきてるんですよね。小学校自体ももう部活っていうものがないですし、ね、中学、高校もちょっとずつなんか部活が減ったりとか、もう帰る時間もね、早くなったりとか、ね、公園から遊具がね、消えていったりとか、公園自体も少なくなったりとかね、こう、一体子供たちは、どこで運動をしたらいいんだと。どこで体を動かして、どこで運動して、どう強く、体を強くなっていけばいいんだと、僕は思うんですよね。で、こう、大人たちから言われることは、最近の子は体が弱いからという、当たり前じゃないかと。で、そういう環境が今整えてないんだからって思うんですよ。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。では続きまして、9番、ハイブリッドセンスさんお願いします。はい、作曲家のハイブリッドセンスです。梅系はなんか市議会議員でもなるつもりなんでしょうか。なんか投票もらうのが好きそうなので、今日はいっぱい投票してあげようかなと思うんですけど、まあ、みんなと同じくね、僕も自己紹介の時何か喋ろうと思っていつも来てるんですが、今日はですね、サウナに行って整ったら乳首が取れかけた話をしようと思ったんですけど、めっちゃおもろいやん。順番的にマイマイがあったので、それをしてしまうとちょっとマイマイがその話に引っ張られそうなのでやめときます。いける、いや、やめときます。いけよろしない、くお願いします。いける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 ってない。実践でやります。おやすみなさいませ。はい、というわけでですね、今現状ここにいる人たちはサウナの話は聞きたいと思うのでね、ちょっとだけしようと思うんですが、時間内にね終わればいいんですけど、ちょっと中途半端だったらごめんなさいね。僕サウナ好きなんですよ。で、サウナっていわゆるあったかい蒸し風呂に入って体温めた後に水風呂に入って体を冷やして締めて、その後休憩でだんだん体温が戻っていくことによって自律神経を整えたりとか、まあ、サウナの その蒸し風呂の状態で汗をかいて、まあ、毛穴のね掃除をしたりとか、まあ、僕の場合だからお酒をいただくので、まあ、むくみをちょっとリセットしたりとか、っていうのも含めて僕サウナへ行くのが好きなんですよ。で、まあ今回も行って、だいたいこれを3セット繰り返す。蒸し風呂、水風呂、休憩、これを3回繰り返して整うという状況になるんですけどね。これをやると、そのいわゆるその自律神経が整ったりとか、あとはそうですね、なんか感覚的に言うと、なんかその研ぎ澄まされるというか、あとはまあちょっとまあ言うと敏感になるというか、まあ、そんな感じなんですよ。で、僕いつも行ってるホームサウナがあるんですけれども、そこのサウナではアウフグースって言って、まあロウリュとかも言うんですけど、熱い熱いサウナをね熱している、サウナストーンっていうのがあるんですよ。まあストーブがあって、その上にサウナストーンが乗っていて、でそこにロウリュって言って、まあ、アロマ水とかをかけたらその熱い水蒸気が出て、まあ、香りもいいしっていうものなんですけど、そのこれをやると実は部屋の温度は上がらないんですけど、水蒸気が発生することでそのサウナ室の体感温度がめちゃくちゃ上がるんですね。でこれをアウフグースっていうのは熱波師さんっていう人が、まあ、タオルなりうちわなりで、まあ、その熱波を仰いでくれて送ってくれるんです。これサウナにね入ったことない人はもうそんなより熱くなるやんと思うと思うんですけど、もう実際そう、めちゃくちゃ熱い。ただむちゃくちゃ汗出るんで、その普通にね過ごしてる時にそんな熱波なんか浴びたらもう死ぬほど苦しいけど、この後もうこの汗かいてすっきりして、水風呂入って体冷やして休憩できるっていうのが分かっている状態で汗をかくことってめちゃくちゃ気持ちいいんで、僕はこのアウフグースっていうのを受けたいわけですよ。でどこのお店でも大体このアウフグースって時間決まってるんですね。何時から開始ですみたいなのがあるんで、で僕大体いつもこの1セット目にアウフグースの時間が当たるように、サウナに行くんですけど、今日たまたまちょっと早く行っちゃって、あ、今日アウフグースの時間遅いんやって思っちゃったんで、普通にサウナ入ったんですよ。で1セット目入って、で時間調整しながら2セット目入って、でこれもまた時間調整しながら3セット目やったんですけど、入ったんですけど、
今日めちゃくちゃ良くて、なんか普通のサウナもむちゃくちゃ整ったんですよ。これもアウフグース受けなくてもいいぐらいやわって思って、サンセットで、もういつも通りサンセット終わって出ようと思ったら、そのタイミングで熱波師さんがサウナ室入ってきはって、今からアウフグースのサービスやりますよみたいな感じで、ね、他のサウナに入っているお客さんたちに言わはるんで、いやもうせっかくやったらいつもは絶対行かへんけど4セット目行っちゃおうと思いまして、4セット目アウフグースを受けに行ったんですよ。あれ、占い師の方ビデオの開始マイクのミート解除お願いいたします。はい、はい、それではハイブリッドセンスさん、あなたは占い師の能力を持ちました。はい、なんかだいぶ占い師久しぶりな感じしますか。おさかな、ね、占いは、うん、どうですか、もう忘れちゃいました占いのやり方。忘れるかい、お前どんだけ信頼できてる思てんねんあれやろ、初日にロケット使用したらいいんやろあーなるほど、そういう、まあ、見方もなんか伊勢ちゃんあるようでないような感じでございますけども、はい、今めっちゃサウナの話してて、ちょうどオチのタイミングでお前に呼ばれてんけど。あ、そうなん、乳首取れましたまだ取れてない、今から取れるところ。あ、まだ、あ、わかりました。じゃあ乳首が取れるところでね、視聴者の皆さんもぜひ見に行っていただければと思いますタイムスタンプよろしくお願いします。頑張ってください。初日資料は送ってられてるの。そうだか、そう、忘れてた忘れてた、はい、もういいかなって。いるわあ、いる、はい、人狼ではない方は山さんでございます。山さんね、はい、OK、ディスコードにも送っておきましたので、忘れそうなので、一応ね、はい、手厚くやっておきます。すぐ忘れそうなんで、記憶力がないということではいはい、頑張ってください。はい、頑張ります。ういもうまあいいや占いして頑張りますはい、そうまあいいや。ほんでアウフグース今からやりますよと、ね、熱波受けれますよって言われたんで、普段絶対行かないんですけど4セット目入ったんですよ。ほんでバーって水ジャーってロウリュしてもらって、その熱波を送ってもらうんですけど、さっきも言った通りちゃんと整っている状態だと敏感になってるわけですよ。でその状態で熱波送りますってバッてられたら、いつも心地よいはずの熱波がですね、もう体中敏感になってるところの、さらに一番体の敏感な部分に熱波がバッてきた瞬間、もう乳首、両乳首だけでめっちゃ熱だって、ふわーってなって、もうおっちゃんらみんな気持ちよく熱波浴びてんねんけど、周りのね、まあ、若い人も最近はいるけど、その中で俺一人だけもう乳首隠してさ、なんかグラビアアイドルが手ぶらしてるみたいな状態で、うわ無理ですって言ってそのまま出ていってっていうお話をした上で、人狼の挙動も敏感に感じ取れるように頑張りたいですっていう話をしようと思ったんよ。もうちょっと端的にね、今これ時間夜時間やからゆっくり丁寧に喋ったけど、そしたら今日の順番見たらよ、梅家の後はいいけど俺の後にマイマイは、これはもう完全にハラスメント案件やん GM の嫁に乳首の話振ったらあかんやんそれでも多分マイマイは乳首で思い出したんですけどって何かしらエピソード出そうとするはずなのよ。そんなこと連れの嫁にさせられんうわ今日順番そうなんやと思ってさっきね、言うのやめました、はい、僕がちょっと乳首取れそうになった話ですね。皆さんもね、やりすぎには気をつけるように、サウナ入る方は3セットぐらいで終わりにしましょうね。あと、もう本当にね、気をつけてくださいね、本当にもう気をつけましょう。あ、でも、もう非常に整いますね、めちゃくちゃ今日むくみが取れたのでね、目もよく開くし、本当ね、1週間に1回サウナとか、まあまあ普段からね、半身浴をして汗かくようにはしてるんですけど、運動もちょこちょこしたり、ちょっと忙しい時期はできないんですけど、リセットしないとですね、僕お酒でめちゃくちゃむくむから、目が通常の半分ぐらいしか、皆さんがよく見ているズーム人狼とかの僕は基本的にお酒を飲んでる僕なので、今日は珍しく目開いてるんですけど、普段目あんまり開いてないのは、あれはむくんでるからです、はい、頑張りましょう、行ってきたいと思います。よろしくお願いします。